ごご視聴ありがとうございますレトロな街並みですね今回は島根県出雲市の木綿街道にやってきています西暦1700年代初頭から綿作が始まり品質の高い雲州木綿の産地としてかつては大いに栄えにぎわっていた町ですめさんに誘われて 醤油屋さんのソフトクリームを食べてみたよ香ばしくコクのある美味しさです木綿街道から歩いて行けるほど近くにある出雲縁結び温泉ゆらりさんに行ってみるね。 エントランスに飾ってあるのは平田一式飾り身近な陶器などを使って作るこの地域に古くから伝わるアートでございます貸し切り風呂はゆらりさんに併設されているお食事処一式亭で食事をする人限定で利用が可能となっています令和6年の3月にリニューアルされたばかりで 新しくて近代的ですね入浴準備をしながらお食事もご紹介しちゃいますねホりごたつのテーブルは正座をしなくていいから和室でも楽に過ごせるね今回は限定の和定食をいただいてみたよこのボリュームで2000円 お刺身うなぎ天ぷらと豪華な定食だったよお風呂の方は天然温泉洗面台やドライヤーも新しいねタオルもついてます本日の温泉手ぬぐいはおっと畳の部屋に置き忘れてた赤と青 髪飾りは縁結び温泉にちなみまして水引き髪飾りでレポートいたします。 Traditional wrapping 赤い壁の部屋から青い陶器の浴槽へどうかな手ぬぐいとマッチしてるよね 青い陶器に透き通る無色透明なお湯お庭が見える開放的な空間でいただきます泉質はアルカリ性単純温泉ぬめり感のある美人湯だね浴槽に台が沈めてあって深さの調節がしてあるから入りやすいねおやこの温泉何か いいつもとと違うと思いませんかそうなんですお湯が足されないシステムなんです貴重なお湯ですがドバッとあふれさせて入ってみますねとてもいい泉質ゆらりさんには大浴場も併設されているから大量のお湯が必要になるんですね限りあるお湯を大切にして楽しみます しかしながら、お湯が足されてないと、静かだなご視聴者様が、物足りなさを感じないよう、何とかしなければ、ヤバタニエン。ヤバタニエン、is a Japanese word used when you are in trouble。あたりを見回しても、外を見ても、温泉の出るスイッチは見当たらないよ。 躍動感を出すためのエフェクトは所詮作り物どうにかしてこの沈黙を打ち破らなければそうだ困った時は発汗してしまえばなんとかなるななんだこの浴槽発汗できないヤニアンその時限界まで追い詰められた 尻の背中にデジタルタトゥーが浮かび上がったのであったここの背中はもしや M ーパー今回の温泉はなかなか手ごわかったけどピンチはチャンス追い詰められたときこそチャンスがあるかもだね温泉とはまさに人生の縮図 いや、人生そのものだね。ね。ね<え>。エンディングは木綿街道の海神社様です。素敵な温泉へお導きいただいたお礼と皆様のご多幸をお祈りしたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。